秘密ミステリアス抜けてるとこさえ彼女のエリア完璧で嘘つきな君は天才的なアイドル様今日何食べた好きな本は遊びに行くならどこに行くの何も食べてないそれは内緒何を聞かれてものらりくらりそう淡々とだけどさんさんと味噌で見えない秘密は蜜の味あれもないないないこれもないないない好きなタイプは相手はさ答えて誰がお好きになることなんて私わからなくてさ嘘が本当か知り得ないそんな言葉にまた一人落ちるまた好きにさせる誰もが目を奪われてく君は完璧で究極のアイドル金輪際現れない一番星の生まれ変わりその笑顔で愛してるで誰も彼も虜にしていくその瞳がその言葉が嘘でもそれは完全な愛見つけました。船を先に押さえてしまいましょう。お客さんですよ。はじめまして、リコさんですね。ドクター・エッグマン様の力を思い知らせてやるのだ。小倉エリナです CM のオーディションのお話を聞きに来たんですけどSchnelle Stadt! Alle Huren! Nimm das! Friss das! Ja! Ich hab ihn umgebracht! どうも隊長さん今日もお手伝いに来たわよ姉様どうやら少し混乱されているみたいですお客様レム何やら頭がおかしくなってるみたいねお客様Los, friss das! Friss deine Geschweiße! Scheiße! Du Hurensohn, ich werd dich umbringen! Spielen! Du Wichser! Spielen! Anwender, der wird spielen!
so nicht fertig umbringen!バルキューレ様付き次女長の真田と申します。Fick das, du Hurensohn! Ich werd dich fertig machen! Ja! 抵抗すんじゃないわよ。ドレスが汚れちゃうじゃない。姉様、こんなにたくさんの人が。当然。姉様とレモの舞台、楽しんでください。重力熱量の定めよ。しばし我に従え。勝利、まさに鬼がかっていたかと。
勝利。隠す